はい、皆さん、新年明けましておめでとうございます。三平でございます。本年も、三平、礼をよろしくお願いします。ちょっとですね、いろいろ忙しかったっていうのもあって、なかなか1ヶ月間ね、撮影できなかったんですけども。そうですね、それはもう、九州場所ですね、九州場所の1ヶ月間、ちょっと忙しかったので、撮影できませんでしたけども、それは申し訳ございません。そんなことはさておき、はい、今回はですね、本年2024年、初場所ですね、初場所にあたって私からね、優勝予想と、あと最大の注目をですね、主に語っていきたいと思いますんで、最後までお付き合いください。なんといってもですね、最大の注目といえば、大関霧島の綱取りですね。また貴景勝関と入れ替わりということになりましたけどね。貴景勝関はまたも失敗しましたから、貴景勝関今年の目標はですね、最高位の意欲を見せるということでね、貴景勝関まだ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 諦めてませんから、はい、27歳と今若い方ですからね。貴景勝関も、横綱目指して頑張ってほしいと思います。霧島もそうですけどね。あとですね、今場所照ノ富士復帰となるかどうかですよね。私としては復帰を目指すと、今ニュースでは初場所での復帰を目指すとおっしゃっていましたので、おそらく復帰になると思います。まだ分かりませんけどね。なぜかと言いますと、むしろ復帰してもらいたいですね。ニュースで、皆さんもニュースご覧になったと思うんですけど、 LINE ニュースでね、日本相撲協会から注意というか、苦言が出されたということでね、今場所もし欠場なればですね、さまざまなコメントを出していくという話にはなってますね。引退勧告出されるかもしれないですけどね。照ノ富士関はまだ2桁優勝を目指しておりませんからね、2桁優勝を目指して、今年頑張ってほしいですね。あと2回ですからね。横綱として2桁優勝してほしいですね。そんな中でね、貴景勝関はもう3回目の綱取りでしたけどね、先場所は。またも失敗に終わったということで、しかも9勝6敗と2桁に届かずということになりました。貴景勝関もね、悔しかったんじゃないかなと思います。自分としても、力が足りてないな、休暇不足だなって思っているかもしれません。今年はね、さらなる活躍を期待しておりますけども、あともう一人の最大注目は、なんといっても琴ノ若ですね。琴ノ若関も先場所関脇として11勝4敗という好成績で場所を終えましたから、今場所ね、大関取りにはなるのでしょうかね。13勝以上上げれば大関昇進二代目琴桜に改名されるという話は出てはありますけども、復活してほしいですね。偉大なしこ名、53代横綱琴桜のしこ名を名乗ってほしいですね。二代目琴桜として、活躍してもらいたいですね。琴ノ若と言いますね、先場所11勝4敗ですけど、その前はね、1000円2桁には届かないませんでしたが、2場所20勝されてますから、先ほども言いましたように、13勝以上をすれば、33勝には事実上、到達します。
33勝以上には実質上到達するということで、まあ大変期待が大きいですけど、まあ、まあ本場所になってみないとね分かりませんからね、まあ楽しみにしてみましょう。はい、まあ今回はまあまたね今年も三平部屋を応援してくれるとありがたいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。今回はこれで失礼いたします。はい、三平でございました。はい、新年明けましておめでとうございます。今年も三平チャンネル三平部屋をよろしくお願いいたします。